こんにちは、みすずです。今日はパナソニックホームベーカリーの比較動画第3弾。3回目がちょっと遅くなって申し訳ないです。今回はコメントでいただいた低糖質パンの作り比べを行います。私がちょっとのんびりしている間にパナソニックホームベーカリーからは新しいホームベーカリーが出ていて、そちらには低糖質パンコースというのがあります。ですがそちらは我が家にはないので低糖質パンコースのない機種にはなりますが、この2009年発売の SDBM103 とこちらの2019年発売の SDBMX102 この2機種で比べます。ちょっと最新機種ではなくて申し訳ないです。10年前の機種は低糖質パンというのに対応していないので早焼きコースで焼きます。2019年発売の SDMDX102 にはこういったマニュアル機能というのがついています。これはこね、発酵、焼きをそれぞれ自分好みの強さや温度にアレンジして作れるというコースになっていまして、本体付属のレシピ集に低糖質パンのマニュアルコースでの作り方が掲載されています。なので2009年の機種では早焼きコースで作り、2019年の機種ではこちらのマニュアルコース低糖質パン用のこね方焼き方で作っていきます。でこの2つを比べてみますね。新しい機種で美味しく作れるといいのですが、私も初めてやるのでちょっと結果が分かりませんが、では作っていきます。作業に入る前に一応ブランパンの説明をしますと、ブランパンとは小麦ふすまを使用した低糖質なパンです。小麦のふすまは糖質量が少なくて食物繊維や亜鉛などミネラルが豊富で人気のダイエット食材です。ただこれだけではピヨーっと伸びるパンにはならないので、ここに小麦グルテンを添加して作ります。自分で粉を混ぜて作ることもできますが、今回は手軽に作れるふすまパンミックスを使用して新しい機種と古い機種で作り比べてみますね。使用するふすまパンミックスは以前私の動画でご紹介した富澤商店のふすまパンミックス。ふわーっと膨らんですごく作りやすいふすまパンミックスなので、こちらを今回も使用していきます。材料はこちら。ふすまパンミックス 200g に塩 2g、 無塩バターは 35g、 卵1個溶いてから加えます。水 200g、あとドライイーストですが、我が家に今この金色のサフインスタントドライイーストしかないため、今回はこちらを使用していきますね。ただ赤色のサフの方がこの生地には向きます。よく膨らみますよ。金色のサフは 12% 以上の糖分が入った生地に使用されるインスタントドライイーストになります。今回はないのでこちらを使用しますね。またふすまパンミックスですが、早焼きコースを使用する粉です。なので旧機種は早焼きコースで焼きます。またイースト投入口のあるホームベーカリーの場合でもイーストは直接パンケースの中に計量します。また計量する順番が粉に記載されているので、この通りに加えていきますね。では計量します。左が旧機種、右が新機種のパンケースです。それぞれにインスタントドライイーストを 5g、 ふすまパンミックスを 200g、塩 2g ずつ、溶き卵を1個分、無塩バターは室温に戻したものを使います。指で押すと簡単に潰れる程度の柔らかさです。新機種の方はバターは後入れになるので、旧機種のみにバターを加えます。水 200cc を入れたらホームベーカリーにセットしましょう。まずは旧機種からスタートさせますね。早焼きコース、レーズンなし、焼き色は淡いにしてスタートします。焼き色はお好みで調節してください。私は淡いのが好きなので淡いにセットしてスタートさせます。新機種の方にもお水を 200cc 加えてこちらもスタートさせましょう。新機種はマニュアル機能で操作していきます。まずは練りには4段階あります。はじめはレベル2で4分こねます。マニュアル機能でのこね方は本体付属のレシピ集に記載されているので、この通りに行いますね。はじめの練りが終わったら次はレベル4の練りで15分、2回目の練りをスタートさせます。
さて旧機種の方ですが、だいぶガタガタいってこねています。ちょっとお水の量が少ないかもしれませんが、今回は同じ分量で作りたいのでこのままいきますね。新機種の方は静かにこねています。15分経ちました。2回目の練りが完了したので、次はバターを加えます。バター 35g を加えて再び蓋をします。3度目の練りです。今度はレベル3に合わせて2分です。2分経ちました。最後の練りです。レベル4に合わせて15分。これでスタートさせます。ちょっとややこしいのでここまでを一旦おさらいしますね。新機種は4回に分けてこねます。まずレベル2のこねを4分、レベル4のこねを15分、その後バターを入れてレベル3のこねを2分、レベル4のこねを15分となります。さて旧機種の方ですが、こねが終わりました。ふすまパンの生地は混ぜ残しの生地などが上の方に残ったり変な形に丸まったりしがちなので、ちょっと整えてあげると仕上がりが綺麗になりますよ。新機種の方も4回のこねが終わりました。やっと発酵に行きます。発酵は4段階あるうちのレベル3で60分セットさせます。60分の一次発酵が終了したので一旦取り出しましょう。ちょっと発酵させすぎてしまった感じですね。50分で一度様子を見た方が良かったかもしれません。一旦取り出してガス抜きをして新しいガスを吐き出しやすくさせてあげます。丸め直してパンケースに戻しましょう。もこもこふわふわしてます。ふすまパンの生地って小麦粉の生地と違ってちょっと独特の感触なので、とっても触り心地がいいですよ。閉じ目を下にしてパンケースにセットします。再びホームメーカリーにセットし、今度はレベル4に合わせます。発酵させすぎないように30分で一旦様子を見ますね。さてそうこうしているうちに旧機種のホームベーカリーでパンが焼けました。早焼きなので2時間で焼けます。つやっと表面きれいですね。ボコボコとちょっと穴が開いていますが、こんな感じで出来上がりです。さて新機種の方ですね。先ほど30分でセットしたので一旦ここで様子を見ます。まだちょっと足りなさそうですね。これならあと30分足しても大丈夫かと思うので、レベル4で30分もう一度発酵させましょう。30分経ちました。パンケースの上まで生地が来ているのでこれで良いと思います。では焼きに入ります。焼きもレベルは4段階ありますが、旧機種と同じように焼き色淡いにしたいので、その場合はレベル1になります。1にセットして35分焼きましょう。焼けたら取り出します。旧機種と同じようなサイズに焼き上がりましたね。表面が妙にツヤっとして綺麗です。トントンと空気を入れて生地を取り出しましょう。やけどに注意してくださいね。焼きたてのパンも、それからパンケースもとっても熱いです。先ほど焼いた旧機種のパンが左側です。こんな感じに焼き上がりました。すっかり夜になってしまったので一晩寝かせて翌日に食べ比べしますね。一晩寝かせた状態です。右が旧機種、左が新機種のパンです。ちょっと私の丸め方が悪かったせいなのか、旧機種のパンの方が若干表面が粗いですね。新機種のパンは滑らかにツヤっとしています。カットしてみますね。こちらは旧機種のパンです。こんな感じの断面です。では次に新機種のパンを切ってみます。包丁がスルーッと入りました。
見た目にもなんとなくですが、旧機種のパンの方が気泡が多くて全体的にきめが粗いように見えます。新機種のパンは滑らかですね。ちょっともう1枚切ってみますね。端っこだけではわからないのでもう1枚切ってみますね。こちらは旧機種のパン、そしてこちらは新機種のパンです。やはり先ほどと同じですごく刃がスルスルと入っていきます。めちゃめちゃ切りやすいです。滑らか。実はほとんど変わらないんじゃないかなと思ってたんですけれども、切り心地は全く違いますね。新機種の方がさらっと滑らかに切れます。ということで、では食べ比べてみます。こちらが2009年の機種で焼いたブランパン、こちらが2019年の機種で焼いたブランパンです。見た目だとそんなには違わないんですけれども、切った時の感触が新しい機種の方がスルッと包丁が入ってすごく切りやすかったです。切る時の感覚がすごく滑らかで気持ちよく切れる感じですね。では食べ比べてみます。まずは古い機種から。ちょっと耳の部分だと分かりにくかったので真ん中の部分をカットしています。では食べてみますね。私はブランパンはそのまま食べるよりも何か具材を挟んだ方が好きなのですが、今回はこのまま食べます。柔らかい。いつものブランパンの味です。では次に2019年の新しい機種の方のブランパンを食べてみます。ちぎる時のこの触った感覚もちょっとだけ違いますね。サクッと切れる感じです。あれ、見た目ほとんど同じだったので味もそんなに変わらないんじゃないかって実は思ってたんですけれども、ほんのちょっとだけ新しい機種の方が美味しいような気がしますね。もうちょっと食べてみますね。触った感じがもうなんかほんのちょっとの違いなんですけど、新しい機種の方が滑らかかな。でもすごいちょっとの違いですね。耳の部分があると分かりにくいんですけれども、この中のクラムの部分だけを食べると新しい機種の方が口どけが滑らかです。ほんのちょっとなんですけれども、本当にほんのちょっとの違いなのでそんなに違うっていうほどではないですね。私の感覚ではそんなには違わないです。古い機種の早焼きコースで焼いたブランパンは悪く言うと少しザラザラしてる。でもそんな気になる感じではないですけど、ほんのちょっとだけ口どけが滑らかではない感じ。2019年の機種で低糖質パン用のコネで作ったブランパンは滑らかですが、ものすごく滑らかですっていうほどではないです。本当にほんのちょっとの違いなんですけれども、ほんのちょっとだけ口どけが滑らかになっています。もしかすると今現在の最新機種の低糖質パンコースで作るともっと差が大きく広がるのかもしれませんが、我が家にある2019年の機種と2009年の機種との比べではほんの少しだけの差ですが、新しい機種の方がブランパンが美味しく作れるという結果になりました。でも本当にほんの少しです。なのでブランパンがお好きな方にはどちらもそんなに差はないと思うんですけれども、ブランパンが苦手な方、私もちょっとブランパンが苦手なんですが、そういう苦手な方にとっては新しい機種の方が美味しく食べられるのではないかなと思いました。ただ感じ方は人それぞれなので必ずこうですというわけではないですが、私はそのように感じました。参考にしてみてください。ということで今回はパナソニックホームベーカリーの比較第3弾。ちょっと遅くなって申し訳ないです。2009年に発売された SDBM103 と2019年に発売された SDMDX102、この2機種をふすまパンを作って比べました。結果は新しい機種の方がほんの少しだけ滑らかな食感になって私は美味しく感じました。
ホームベーカリーの買い替えを検討されている方の参考になればと思います。また今回の内容はブログにもまとめますので、そちらも見てくださると嬉しいです。最後までご視聴くださりありがとうございました。このチャンネルは普段お砂糖みりんなしレシピを載せています。参考になったよという方はチャンネル登録、高評価していただけると嬉しいです。ではまた次の動画でお会いしましょう。みすずでした。いつもご視聴いただきありがとうございます。このチャンネルはお砂糖みりんなしレシピを載せています。チャンネル登録、高評価していただけると嬉しいです。詳しいレシピはブログへ、また Twitter、Instagram、TikTok などもやってます。そちらも見に来てくださると嬉しいです。ではまた次の動画でお会いしましょう。